マスコミが左にかかってきてこの世界を作ってしまった。体罰って免疫じゃないですか。世の中に一つ出ていって、なんかな、社会に出ていって免疫がないからみんないろんなことで悩んでしまってこうなってしまう、そんな世界なんです。私たちの、もう体罰が当然だって言ってる人が、この間うちの子供が先生にこう殺すとお前この野郎なんて言われてて、朝もう飯が食えなくなったってしまって、すごいひどいですねってみんなで言った。そうじゃないでしょ。ひどいのはやった先生ではなければ、ひどいのはこの社会を作ってきた普遍的な無意識、集合的な無意識で、そういうものもいけないと思ってる、長々にしてしまったこの社会がおかしいと思います。そういうことを言ってしまいました。もう少し強い社会を作る、キリスト教徒のような体制になって、まあ、僕はキリスト教徒なんですから、その先生のようになってもらいたいなと、礼儀作法をしっかりしてもらいたいなと、武道の立場から言わせてもらいます。はい、ありがとうございました。続いて、ケースです。聞いてみたいと思います。水永さん、よろしくお願いします。はい、僕たちは、全国で政治家を勝手に作っていく、あるいは勝手に落選をさせるという、どうやっております。この体罰というか。